お客様がお持ちの時計なんですけれども、そろそろ修理が必要だなとかっていうその判断の基準があれば教えていただければと思います。そうですね、まあ、機械式時計であれば、まあ、1日使ってて頭が狂うだとか、なんか止まっちゃうとか、はい、そういう現象が起きてきたらもう残りのタイムではないかなとは思います。定期的なメンテナンスだったりとかっていうのはどのぐらいの期間でやるのをおすすめとかありますか？まあ、4、5年ってとこじゃないですかね。4、5年周期でやられれば、部品の負担も少なくなると思うんですよね。切れた状態で動かしてしまうと、どうしても時計の部品に負担がかかって、余計部品交換が増えちゃったりとか、まあ、定期的に油が切れかかってきたかなっていうところで、また綺麗にして油をつけ直すと、はい、まあ、長持ちするんじゃないかな。なるほど。はい。やっぱり人間と一緒で定期的なメンテナンスが必要ということですね。健康診断をしていただければ、大事には至らずに済むのではないかということで。そうですね。